なおこさんいかがですか？難しいな。例えば、じゃあ、なおこさんが初めて日本女子ホッケーにとってオリンピック出たアテネオリンピックありましたよね。あの時だっていうのは、どうすればオリンピック出られるかっても誰も知らない状態なわけじゃないですか。だから、その時の指導者の話をよくわかんないですけども、周りから褒められて、いけるいけるって思うよりも、やっぱりその自分たちで、あ、これでいけると思えないと、結構前のこの勉強会の地震編だったみたいに、周りからいけるいけるって、それ自分で思ってなかったら地震じゃない、他震だよねって話だったと思うんですけども、やっぱりそこの、感じ方だったりとか、自分で持つこと、持てるようになってきたあたりとか、っていうのは、ありましたか？そうですね。私が、自分の自信とか、自分で自分褒めるっていうところって、やっぱり自分、そこって自分ワールド、なんだろう、それこそ自分軸っていうか、自分の中、自分のワールドの中で完成しちゃうものじゃないかなと思ってて、なんか他からいろんな評価されて褒められるっていうのは、またちょっと違った、感じなのかなっていうの、なんだろうなっていうのと、もう一個は、多分すごい自分で目標とか設定して、ゴール設定してこうなりたいってものがあって、すごいやっぱこう、レベルの高い人っていうか出来上がった人だったら、多分ちょっとやそっとのことができたぐらいじゃ自分を褒めないと思うんです。なんかすごい、中途半端になんか少しずつのことを、なんだろう、そこの過程のところまでだったら、まあ、これぐらいでいいかみたいな妥協しちゃう。でも妥協と自分を褒めてあげるってやっぱ別だと思うし、全然別だし、だからそこの、なんだろう、区別というか、そこもちゃんと理解しないといけないものじゃないかな。っていうのもあるし、あともう一個今ふと思ったのが、お話聞きながら思ったのが、じゃあ、どれぐらいできたら、自分のことを褒めてあげることができるのかなっていうのと、完成した時に褒めてあげるのか、その少しずつのこと、ちょっとのことずつでも褒めてあげる、なんか無理やりにでも褒めてあげた方が、自分のことをね、自分自身で褒めてあげた方が良いのか。どっちが効果的なんだろうなっていうのは、どっちが良いのかなっていうところは、ちょっとふと疑問に思いました。チャレンジさんどう思われますか？テラニスさん、はい。これで、今思ったのが、テラニスさん、ご自身の方ですし、お嬢さんをご覧になってでもいいんですけども。いや、難しいな。どっちがいいのかよくわかんないですよね、やっぱり。結果良ければ、あ、良かったんだなと思うぐらい。やっぱ心の持ってき方なのか。すいません。難しすぎてわかりません。でも、いや、ヤインさんのお嬢様のお話だったりとか、今、直子さんがおっしゃったことも思ったのが、その段階によっても変わってもいいのかなと思って。ケースによって全部こう目標が細かくこう、階段方式で分かれるんでしょうけど、
目標設定の難しさ、そのやっぱり選手とコーチでここっていうこうすり合いがきちっとできて、そこを目標設定にしてできる、うん、まああの、うん、まあうちの娘の話だともかくして、木村なんかの時はもうそのどんなことがあってもワールドレコードで勝てるようにっていう目標設定をして練習してましたから。でもそうすると褒めれることなんかないですよね。だって届かないですもん、練習の時に。だから、もっと褒めてあげればよかったのかなとか、ここうまくいった時にもっと褒めれればよかったのかな、やっぱこっちの実力不足だな。でもあいつは褒めると、俺様がとかって急に調子に乗るんで、だからやっぱり絶対褒められないですよね。すいません、やっぱ答え出ないです。